僕はまあ4回目で通ったんですけども、15歳から研修生として入り、まあちょうど5年でプロになれたということでね、ちょっと苦労しましたけど、その苦労があって甲斐があってプロテストに合格することができて、その分やっぱりゴルフをね、舐めることなく練習し続けてきたのが良かったかなというふうに思うんですけどね。そうですね、あのこれからの若い選手にとっては、あの本当にそういう環境とかね、いろいろ作っていただいて、やりがいがあるし、助かるところは多いかなっていうふうに思うね。まだまだこれから松山君みたいなね、選手がどんどん出てこれるようにね、頑張っていただいて、ゴルフ界をね、引っ張っていってほしい、選手をたくさん出てきてほしいですね。